98年今年のドラフト最大の注目、横浜高校松坂大輔、その右腕は果たしてどの球団に託されることになるんでしょうか。現在その松坂君は2時間目コンピューターの授業中ということなんですが、もう間もなく40分頃になりますと、こちらの体育館の中に設けられました特別会見の席につきまして、そして自らの目で自分の運命を確かめるということになります。そしてその松坂君本人は、僕は運が強い方なんですというふうに話していました。今世紀最後の怪物投手、その運命の時間もなくです。選択球団、あの江川卓以来の怪物と言われている横浜高校松坂大輔が言いました。ドラフトは自分の運を試すいい機会ですと。そのドラフト会議舞台は今年もここ新高輪プリンスホテル国際館パミールです。すでに12球団とも着席、開会を待っているという状況です。さて放送席、お話は日刊スポーツ編集員の野崎康弘さん、朝日新聞のアマチュア野球担当田中翔一さん、そしてテレビ朝日の野球解説でおなじみ荒木大輔さんにも加わっていただいております。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずは荒木さんに伺いますけども、はい、夏の甲子園でご覧になった松坂投手、今年はもう松坂ドラフトと言っていいと思うんですが、印象とか感想いかがでした。そうですね、とにかく力のある投手なんでね、僕はすごくプロでねやる姿というのがすごく楽しみにはしてるんですけども。ですか、はい、松坂選手まだ姿を表してませんが、荒木さん16年前を思い出していただいて、今の心境なんていうのは。まあそうですね、高校生の場合はね逆指名がないんで、そうですね、どこへ行くかっていうのがもうすごく、不安と期待と両方あると思うんですけれども。そうですか、はい、野崎さん、最終的に松坂には何球団ということになりそうでしょうか。そうですね、3球団だと思います。3球団ですか、はい。ということはこの後抽選ということになると思うんですが、田中さん、はい、スカウト陣の評価なんていうのは松坂に対してはどうでしたか、ネット裏から。そうですね、スカウトの方ももう、何十年に一人の待機ということで、かなり期待はしていると思います。そうですか。それで、あとはまあ荒垣というね、もう一人沖縄水産のピッチャーもいますけども、ね、こちらもどうやら競合しそうですか。そうですね、2球団に競合すると思います。そうですか。ですからおそらく今日は最低でも2回の抽選がこの後行われると思いますが、コミッショナー開会宣言、さあ会場では議長指名、川島コミッショナーによる開会宣言が行われます。片山から1999年の新人選手選択会議を開会いたします。議長は本年度の実行委員会の議長である高原セントラルリーグ会長にお務めをいただきます。ご指名がございましたので議長を務めさせていただきます。では第1回選択の開始をお願いいたします。今年の議長は高原セリーグ会長ということになっております。第1回の選択に入ります。これから各チーム選手指名の所属団体記入に入るところです。1965年以来こもごものドラマを生んできましたドラフト会議が今年も始まりました。運命の瞬間は間もなくです。運命のドラフト会議、現在会場では1位と2位の記入提出が行われております。6年目を迎えましたいわゆる逆指名ドラフト、ここでドラフト会議の手順をおさらいしておきましょう。例年通り1位と2位は同時指名です。社会人と大学生の1位と2位に限り逆指名が認められています。今年もすでに12人の選手が希望球団を逆指名、この後の発表を待つばかりとなっています。一方高校生には逆指名の権利はありません。指名が重複、同じ順位だった場合は抽選になります。今会場横浜高校では松坂選手が姿を現したようです。それから3位以下なんですが、今年もウェーバー方式です。3位はパリーグの下位球団から、4位はセリーグの上位球団から指名、即交渉権獲得。今年も各球団8位まで指名が可能になっております。さあ、やや緊張した面持ちで横浜高校
松坂投手が姿を見せておりますが、川島アナウンサー、川島さん。はい、今ちょうど席に着きまして、緊張した面持ちというコメントを聞きますと笑みにこぼれました。本人昨日はですね、決まった瞬間はいや、喜びは表に出さないようにするというふうに言っていましたが、その運命の時は間もなくということになりました。はい、ちょっと今表情が崩れた松坂投手。その松坂投手を含む12球団の予想指名選手をご覧いただきましょう。今回のドラフト最大の注目、横浜高校松坂大輔。アマノスピードキングの名を欲しいままに、150キロを超える剛速球と冴え渡る変化球、甲子園春夏連覇、国体制に直撃を起こった横浜のエース、人生最後の大物の運命が今日決まります。その松坂と甲子園のスピード対決で一歩も引けを取らなかった沖縄水産荒垣渚、甲子園春夏ともに初戦敗退も、スケールの大きさでは松坂以上の評価もある超大型右腕の抽選の行方も気になります。実在揃う四国でも最も評価の高い甲子商業高校生の主な候補をご覧いただきました。こちらが予想指名選手ということになっております。野崎さん、はい、今 VTR 見てます、やっぱり松坂以外にもなかなか面白そうな選手が多いなという感じがするんですが。そうですね、まあ、逆指名が1位は4選手だけですよね、はい、つまりあの各球団とも将来性のある、まあ、高校生、うん、特にピッチャーを中心に補強したいというのがこれに出てますよね。今12球団の予想指名選手をご覧いただいております。田中さん、ちょっとこうね、はい、あくまでも予想なんで若干違ってくるかなという感じもするんですが、流動的なのはこれどの辺でしょうかね。今のところですね、近鉄で、はい、フリップで2位で、あの法政大学の福山、そうですね、今年の秋、東京六大学でノーヒットノーランを達成したピッチャーなんですけど、 その2位の福山君か、それとも、近畿大学、あの大学王者近畿大学の保守の、藤井君ですか、そこら辺りで、2位が分かれてくるところもあると思います。あと広島での2位で、矢野、高鍋高校の矢野君が挙げられてるんですけど、はい、広島は補強としてやっぱり内野を補強したいという、そうでしょうね、思いがあるので、ここで、東地区の、内野手の伊予選手ですかね、伊予選手を、示してくるのではないかと見られています。そうですか、はい、それでは逆指名選手をここで VTR でご覧いただきましょう。95年高校生史上最多の7球団から1位指名を受け、ドラフトの最大の目玉だった日本生命福留孝介がプロの門の前に帰ってきました。全日本アトランタオリンピックと着実なステップを踏み、満を持しての中日逆指名です。メジャーか日本かで揺れた大阪体育大学上原浩二、インターコンチネンタルカップでキューバを破った剛腕は140キロ後半の速球と縦に落ちるスライダーで再び日本を沸かせるために巨人の逆指名です。その上原と同じく巨人を逆指名したのが近畿大学井岡智弘。今年大学生ナンバーワン内野手はまさに高校揃った奴才で、トライの後向こう10年巨人のショートは安泰の逸材です。その2位の近
1名。150キロの速球に多彩な変化球を織り交ぜ、即戦力としての期待がかかります。千葉ロッテ。会場ではすでに1位と2位の発表が行われております。千葉ロッテは逆指名通り東京ガスの小林正秀、そして2位には帝京大学の里崎智也。予想通りの指名になっております。発表はパリーグの下位球団から。1位藤川球児、18歳投手、高知商業高校。去年夏の甲子園、兄弟バッテリーで話題になりました。マックス144キロのストレートが魅力です。投手高知商業高校。阪神2位金沢武人、19歳投手、 NTT 関東。茨城磯原高校出身、高卒2年目ながら所属チーム解散のためドラフト指名が認められました。4日前に阪神を逆指名しています。新生野村タイガースは10代のピッチャー2人を指名です。続いて近鉄です。希望選手近鉄1位宇高真嗣、22歳投手、近畿大学。 PL 学園出身、近鉄関西学生球界、通算18勝、大学球界を代表するサブマリンです。地元近鉄を逆指名していました。第1回選択希望選手近鉄2位藤井明人、22歳。近鉄の2位は近畿大学キャッチャー藤井できました。近鉄近大附属高校出身、堅い守りと強肩、安定感のあるバッティングも魅力です。逆指名はしていませんでした。近畿大学。バファローズは1位に近大バッテリーできました。第1回選択希望選手広島東洋、1位東出明宏、18歳内野手、敦賀気比高校。小柄ながら走攻守三拍子、野球センスの塊、敦賀気比高校からは2年連続の1位指名です。敦賀気比高校。第1回選択希望選手広島東洋、2位伊王高光、17歳内野手、東畜高校。福岡東畜高校。長打力に俊足を兼ね備えたスイッチヒッターの超高校級内野手です。17歳内野手東畜高校。カープは高校生内野手2人を1位2位で持ってきました。第1回選択希望選手福岡大栄、1位荒垣渚、18歳投手、沖縄水産高校。188センチの長身から投げ下ろす速球は高校生最速の151キロ。素材の良さは群を抜くイラブ2世です。第1回選択希望選手福岡大栄、2位松信康、22歳投手、東北福祉大学。福岡大栄、宇都宮学園出身、140キロ台のストレートと多彩な変化球が武器、大栄を逆指名していました。東北福祉大学。福岡大栄ホークスは2年連続ピッチャーの1位2位指名です。第1回選択希望選手ヤクルト、1位石堂勝利、18歳投手、愛知工業大学名電高校。ヤクルト甲子園での登板はありませんが、長身から140キロ以上のストレートを投げ込む将来性豊かなピッチャーです。愛知工業大学名電高校。第1回選択希望選手ヤクルト、2位牧谷宇佐美、18歳投手、旭川実業高校。188センチの大型右腕、マックスは143キロ、俊足と長打力も二重丸です。旭川実業高校。ヤクルトは4年連続で高校生の1位2位指名になりました。第1回選択希望選手オリックス、1位荒垣渚、18歳投手、沖縄水産高校。
大英志望の荒垣を強行指名です。予想通り荒垣に2球団が1位指名です。当時沖縄水産高校第1回選択希望選手オリックス2位川越秀隆25歳投手日産自動車学法石川青山学院大学出身社会人になって頭角を現した本格派です。ストレートとスライダーを武器に今年の都市対抗で MVP を取りました。オリックスは去年と同じ高校生と社会人のピッチャーを指名しています。第1回選択希望選手読売1位上原浩二23歳投手大阪体育大学東海大仰星高校出身日本だけでなくメジャー3球団からも誘いを受けたアマチュア球界屈指の好投手メジャーの夢を封印してジャイアンツ入り背番号は19が有力です。第1回選択希望選手読売2位新岡智弘22歳内野手近畿大学広島広陵高校出身守りだけでも客が呼べると言われる逸材です。数球団の争奪戦の末ジャイアンツを逆指名背番号は7が有力です。ジャイアンツはここ3年間社会人大学生の上位指名になっています。日本ハム1位松坂大輔18歳投手横浜高校日本ハム今年のドラフトの超目玉甲子園春夏連覇特に夏の甲子園決勝戦のノーヒットノーランは衝撃的でした。まず松坂投手に日本ハム1位指名です。日本ハム2位立山義則22歳投手松下電器東海大仰星高校出身右のサイドから繰り出す直球にシンカースライダーが向き早くから日本ハムを逆指名していました。松坂投手にまず日本ハムが1位指名です。中日1位福留孝介21歳内野手日本生命 PL 学園出身3年前のドラフトで高校生最多7球団競合も社会人入り4年越しの願いかなって中日を逆指名です。第1回選択希望選手中日2位岩瀬仁紀23歳投手 NTT 東海愛知西尾東高校出身愛知大学卒業マックス145キロの高速サウスポーです。変化球も多彩で即戦力候補になっています。中日が1位2位を逆指名で占めるのは初めてのことです。第1回選択希望選手西武1位松坂大輔18歳投手横浜高校超高校級ピッチャー松坂に西武も強行指名です。これで横浜高校松坂投手に2球団ということになります。横浜高校第1回選択希望選手西武2位赤田翔吾18歳内野手日南学園高校西武2位走攻守3拍子揃った大型2塁手です。高校通算49本のホームランを打っています。西武は去年のドラフトは1位から7位まで全てピッチャーでしたが今年は2位で野手の赤田を持ってきました。第1回選択希望選手横浜1位松坂大輔18歳投手横浜高校日本一ベイスターズは怪物松坂投手の希望球団もちろん1位指名です。これで松坂投手に3球団ということになります。第1回選択希望選手横浜2位矢野英二22歳投手法政大学横浜高校出身150キロのストレートと変化球を武器に東京六大学通算22勝地元横浜を逆指名です。12球団の1位と2位の指名発表が終わりました。千葉ロッテ、小林正秀予想通り荒垣に2球団そして松坂に3球団ということになりました。石川球児
確定したのは千葉ロッテの1位2位、阪神の1位2位、近鉄の1位2位、広島の1位2位、そして福岡ダイエーの2位、ヤクルトの1位2位、オリックスの2位、巨人の1位2位、日本ハムの2位、中日の1位2位、西武の2位、横浜の2位、ヤクルト石戸勝利、牧谷さん、荒垣と松坂をめぐる抽選ということになります。川越秀隆、田中さん、ほぼまあ予想された顔ぶれという感じでしょうか。そうですね、意外なところはありましたか。西武の2位で赤田君、こちらでもあの東出君とか、いろいろ名前出てたんですけど、出てましたね、何か両方とも以上の選手の交渉権が確定、申し分のない打者であって、西武も迷った末に、赤田君にということになったんだと思います。荒垣渚の抽選に入ります。さあ、まずは沖縄水産高校荒垣渚投手をめぐる抽選ということになります。荒垣さん、夏の甲子園で荒垣投手ご覧になったかと思うんですが、はい、どうでした。ですね、今年の甲子園の大会を見てまして、松坂君はもちろん、皆さんご存知のように、ボールに力があって、本当に将来楽しみな、ピッチャーだと思うんですけども、松坂君に負けないぐらいの、力強さというものを僕は感じたので、そうですか、今後、プロの世界に入って、僕は大きく、羽ばたいてほしいなと思う選手の一人ですね。そうですか、はい、さあ、その荒垣をめぐる抽選、王監督と扇監督がやってきました。一騎打ちです。パリーグの同率3位というこのオリックスブルーウェーブと福岡ダイエーホークス、荒垣投手本人の希望は福岡ダイエーホークスと言われていますが、果たして抽選の結果はどうか。福岡ダイエーどうぞ。まずは王監督です。ちょっと覗き込んで、やはり左手で引きました。ジャイアンツ時代の1986年以来12年ぶりの抽選ということになります。王監督です。そのまま開けずにお待ちいただきます。オリックスさんどうぞ。続いてブルーウェーブ扇監督、去年は4球団競合の平安高校川口を当てました。かつては野茂英雄を8分の1の確率で当てています。ではご一緒にお分けください。さあ、沖縄水産荒垣渚の交渉権はどちらか。あっと、ブルーウェーブですか。オリックスブルーウェーブです。抽選の結果、荒垣渚、沖縄水産高校はオリックスに交渉権が確定いたしました。扇監督、続きまして今年も当てました。松坂大輔の抽選に入ります。日本ハム、いや、野崎さん、王監督の表情を見ると残念そうでしたね。荒垣投手は福岡ダイエーホークス志望ということなんですが、引き当てたのはオリックスブルーウェーブ扇監督でした。さあ、続いて横浜高校松坂投手をめぐる抽選です。3人の監督が並んでいます。上田監督、東尾監督、権藤監督の順にくじを引いていきます。それでは日本ハムどうぞ。まずはファイターズ上田監督、3つ取って一番上を取りました。上田監督です。阪急時代から実は抽選は9連敗中です。そのままでお待ちください。瀬尾さんです。さあ、東尾監督は就任4年初めての抽選。横浜権藤監督は去年2位で仙台育英、新沼捕手を3分の1の確率で当てています。松坂投手の希望球団と言われているベイスターズ権藤監督、ではお分けください。さあ、緊張の一瞬です。松坂投手の交渉権は西武ライオンズ。東尾監督、手を挙げました。松坂大輔投手、横浜高校は西武に交渉権が確定いたしました。ほとんど表情は変わらなかった松坂投手、その表情、川島さんどうですか。松坂投手、はい、それでは松坂投手にお話を伺います。
西武ライオンズくじを引いた瞬間少し笑みが漏れたように見えたんですが、はい、いや、まあ、外れたなっていう感じで、はい、外れたなということは一流の球団は改めてどこだったんでしょうか。もういいですよね。まあ、自分の一流の球団というのは、はい、横浜ベイスターズでした。西武ライオンズがくじを引いたわけなんですが、西武ライオンズという球団のイメージ今はいかがですか。今ちょっと何も考えてないです。ドラフト始まる前に自分の運を試したいというふうに話していましたが、そうですね、いろいろ見ながら、まあ、うまくいくといいねって言われたんですけど、まあそう甘くなかったです。今隣で監督さんも笑みをこぼされましたが、西武ライオンズの球団関係者はもうすでに校門の前で待っているというようなことも言っていますが、今はこれからのことについて頭の中でまだ考えられないですか。考えられないというか、まあ、何も考えてないです。もし一流の球団以外であれば社会人に進むという話も聞きましたが、その考えは今もう変わりないです。社会人の中で自分の希望するチームというのはありますか。それはまたこれから監督さんと話し合って決めたいと思います。一流の球団ではなかったわけなんですが、はい、プロというのは自分にとって一番の大きな目標だと思うんですが、そうですね、今までそのプロという、まあ、舞台を目標にしてやってきたんで、はい、もちろん将来的にプロに進みたいという希望があるかと思うんですが、はい、もうそのつもりでやっていきたいと思います。わかりました。それでは渡辺監督、はい、ご本人は一流の球団がないというふうに言っているんですが、松坂投手のインタビューが続いておりますが、注目の松坂投手、交渉権は西武ライオンズ、そして沖縄水産の荒垣投手はオリックスブルーウェーブが交渉権を獲得しております。1998年ドラフト会議生放送でお送りしております。横浜高校松坂を引き当てたのはこの東尾監督です。会場では現在1位の抽選に漏れたチームの改めての1位指名、いわゆる外れ1位の指名が行われております。荒木さん、はい、先ほど松坂投手のインタビューありましたが、はい、どんな気持ちでご覧になってました。本当に今は、複雑というかね、まあ、本人にとっては一流の球団ではなかったということで、はい、まあ、がっかりした部分は当然あると思うんですけれども、もうでも指名権はもう一流の球団ではなく、西武なわけですから、これからいろいろな、まあ、監督さんをはじめ両親、いろいろ諸先輩の方と、話をされていくと思うんですけれどもね、でもどっちにしても僕は彼にとってのね、いい選択というものを、してもらいたいと思うんで、そうですね、よく、よく考えて、もらいたいなというふうに思うんですけども、はいはい、野崎さん、はい、ベイスターズ以外なら社会人入りということを表明していた松坂投手なんですが、はい、どうでしょうね、まあ、早くプロの姿見たいなという気もするんですけども、そうですね、プロのファンから見れば、まあ、そういう考えはしますけれども、これは本人の一生の問題ですから ね、 そうですね、まあ、社会人に入って3年後逆指名権を取って、はい、福留のように入ってくるかですね、これはやっぱり本人自分でやっぱり決めるべきですよね。そうですね、さあ現在会場では外れ1位の記入提出が行われておりますが、田中さん、外れたチーム、3チームということになりましたけども、今度は誰あたりが出てきそうですかね。そうですね、大体高校生が中心になってくると思うんですけど、はい、九州学院高校の吉本君、はい、それで豊田大谷の古木君、はい、佐賀学園のキャッチャーの実松君とか、はい、高校生でもかなり将来性豊かな選手がいるので、はい、そういうところを各球団引いて名前を挙げてくると思いますけど、そうですか、
現在空いているのは福岡ダイエーホークスの1位、日本ハムファイターズの1位、横浜ベイスターズの1位、この3つの枠が空いております。この後いわゆるハズレ1位の発表ということになります。近藤監督、今年は松坂を引き当てることができませんでした。抽選に当たったのは西武ライオンズ東尾監督でした。まあ、ライオンズとしては荒木さんね、これからがまあ大変でしょうけどもね、もうすでに岡村スカウトが横浜高校に行っているという情報もありますけども、まあ、でも当然ね、西武側からすれば、来てもらいたいという気持ちを、すごく強いと思うんですけども ね、はい、パリーグのことを考えますと松坂投手ライオンズのユニフォーム着てほしいなという気もするんですけどもね、まあ、パリーグにとってもそうなんですけども、僕たち、まあ、こうやってプロ野球の世界でね関わってる人間、はい、でもやっぱりプロのユニフォームを着ている松坂君というものはやっぱり見てみたいですよね。そうですね、はい、果たして本人そしてその周辺の皆さんがどういう判断を下すか。さあこの後改めての1位指名ということになります。先ほど田中さんから3人の高校生の名前上がりましたけども野崎さん、はい、今年のドラフトの候補生ですね、全体的なレベルとしてはどうですか、例年と比べて、ね、逆指名がまあ12人と少ないわけですよね。 ですから、まあ、即戦力というよりも将来性のある選手が今年は多いという、はい、そういうことでしょうね。そうですか、はい、高校生に逸材が粒揃いと、しかも投手だけではなくて、内野手、捕手、はい、外野手、はい、大体その各ポジションで有望な選手が高校生に揃っているということじゃないでしょうかね。そうですか、はい、田中さんからも第1回選択希望選手大栄の1位です。1位本亮18歳、内野手、九州学院高校。田中さんから名前の上がりました九州学院の吉本、夏の甲子園での2打席連発を含む高校通算64本のホームラン、足と守りも魅力です。相思相愛の福岡ダイエーホークス1位指名ということになりました。第1回選択希望選手日本ハム1位、実松和成17歳、捕手、佐賀学園高校。日本ハム、こちらも先ほど名前の上がったキャッチャー実松、高校球界を代表するキャッチャーで通算ホームランが30本を数えています。第1回選択希望選手横浜1位、古木克明18歳、内野手、トヨタ大谷高校。やはりベイスターズ古木で来ました。1位、飛距離にかけては高校生ナンバーワンと言われています。18歳、高校通算52本のホームランを打っています。チョークがございませんので以上の3選手は田中さん予想通りということになりましたね。全て12球団終了いたしました。今の確定一覧表を12球団1位2位の指名全24選手が出揃いました。この放送は生中継でお送りしています。今年のドラフト会議、新高輪プリンスホテルから生中継でお送りをしております。注目の横浜高校松坂大輔投手には西武ライオンズが交渉権獲得、そして沖縄水産高校荒垣投手にはオリックスブルーウェーブがそれぞれ交渉権を獲得ということになっております。西武ライオンズは1位が松坂、そして2位は赤田ということになりました。その2人をご紹介しましょう。横浜高校松坂大輔、浜野スピードキングの名を欲しいままに甲子園春夏連覇、超高校級10年に1人の時代などでは表現しきれない、今世紀最後の怪物投手です。西武2位、
学園高田翔馬。1年生から5番を打ち、アジア 3A 選手権大会では全試合3番を任された強打者。高校通算49ホーマー。高校生では珍しい超大型セカンドです。という西武ライオンズは高校生2名、松坂の交渉権を獲得しております。その東尾監督のくじを引いた瞬間の様子です。よろしいようでしたらば第1回の選択をここで終了いたします。午後は12時15分から第2回の選択に入ります。1時間休憩を取ります。なお先ほど申し上げましたが、各球団の代表の方、白雲の間にそれぞれの球団のペットマーク機が用意しております。そのところに立ってインタビューをお受けください。それでは今から12時15分まで休憩に入ります。お聞きいただきましたように1位と2位24名が出揃いましたので会場はこれから休憩に入ります。この後東尾監督の喜びの声、長嶋監督のインタビューなどお送りできるかと思います。田中さん、ざっとこの24名ご覧になって、ほぼ予想通りという感じでしょうか。そうですね、ほぼ予想通りですね。ただ松坂君がやっぱり一中の球団に行けなかった、そして新垣君もやっぱり高校代表する2人の投手が、はい、一中の球団に入れなかったというのはちょっと、かわいそうな気もしますけど、そうですね。松坂君の方も、これから西武の方と交渉に入るわけですけど、はい、松坂君の方も社会人に入って、それで来年からシドニー五輪の予選も始まりますし、シドニー五輪のアジア予選では、韓国とか台湾とかプロを入れてかなり補強してくるので、はい、やっぱり松坂君がその社会人に入って、そのプロは韓国台湾相手に投げるというのもまた一つの楽しみじゃないかと思う。それで2000年の、シドニーくじを引くときに一番東尾監督が笑顔で東尾監督のインタビューを引いたというふうに見受けられたんですけれども、笑顔の裏に緊張してたかも分かりませんけど、くじを引き当てるという自信のほどはあったんでしょうか。そこそこ、これからですね、松坂投手はその一中の球団以外は社会人へ行くという話もされているんですけれども、西武ライオンズ東尾監督、どのように口説き落とそうと思われてますか。それはまず今ね、指名権確定したんで、これからゆっくり、彼自身のそういう、プロに対しての、ね、気持ちも聞きたいし、それは今後考えます。口説き落とせるという自信のほどは、それを言われてもね、正直言って困りますけど、ぜひ、なんて言いますか、彼自身も言っている運命と言いますか、僕自身もそういう、高校生からドラフトで入って自分の運命っていうのを感じますから、できる限り、私も獲得に向けて一生懸命頑張ります。3球団が競合してでも欲しかった松坂投手っていうその魅力っていうのはどんなところになるんでしょうか。やはり全般、投手の全般的な凄さといいますか、頭の先から爪の先まで、神経が行き届いてて、センス全てのもんで、最高のもん持ってますから、やっぱ最高のものを欲しがるというのは僕の気持ちですから。将来はどんな選手になってほしいと監督は思っていらっしゃいますか。それはまだ早いでしょう。2位の赤田選手に関しては監督はどのような選手だと魅力のほどを、これはもうスカウトの方から、よく調査していますし、うちのチームとしても、若い内野手といいますか、非常にこう、補強する。さて、東尾監督のインタビューが続いておりますが、一旦コマーシャルをご覧ください。報道してます。今年のドラフト会議もさまざまなドラマが生まれました。現在新高輪プリンスホテル、会場は休憩に入っております。
ご覧のような1位、2位、24名が出揃っております。先ほど東尾監督の喜びの声ありましたが、荒木さん、はい、初めての抽選で東尾監督3分の1の確率でしたけども、やっぱり運の強い人ですね、あの人は。そうですね、運の強さというものを僕も感じましたね。はい、この後の交渉がどうか、先ほど田中さんのお話途中になりましたが、社会人でシドニーを目指すのか、それともパリーグ西武ライオンズのユニフォームを着るのか、まあ、これはね、本人のやっぱりね、じっくりこう考えてほしいですけどもね。そうですね、ただ本人もかなり意思が固いようなので、そうですか、西武もかなり苦労すると思いますけど。でしょうね。さあ、24名をご覧いただいておりますが、逆指名で1位2位が決まっていたのは千葉ロッテと巨人と中日。野崎さん、ざっとこの24名ご覧になって、まあ、いい補強したなという感じなのはどこでしょうかね。どうなんですかね。まだこの後まだ3位以下もありますけど、3位以下もまだありますからね。まあ、もちろんその逆指名できちっと固めている中日、巨人ですね、はい、これは本当に欲しいポジション、欲しい補強をしたわけですから。そうです、ね、最初から、まあ、監督とすれば満足じゃないでしょうかね。国吉さん、はい、今ですね、はい、横浜のその9時外れました権藤監督の談話が入ってきたんですけれども、こちら会見場にですね、足取りが重いなと言って入ってきまして、まあ、済んだことはしょうがないけれども非常に残念だというふうに話していました。さらにですね、こちらもその松坂君を欲しがっていたし、松坂君もおそらくうちに入りたがってたと思うんだけれども、まあ、その言葉がないなというように非常に重苦しい雰囲気でした。でさらに、スカウトは外れることを考えていたけれども、僕は外れることは全く考えていなかったよという感じで非常にずっと重い雰囲気がついてました。以上です。そうですか。さあ、権藤監督のコメント、古澤アナウンサーが伝えてくれました。それからジャイアンツ長嶋監督のインタビューが入っているようです。決めます。1位2位の指名を終わりまして、改めての感想をお聞かせください。そうですね、今年のこのドラフト会議はフロント、そして担当のスカウトの皆さんが、大変頑張っていただきましてね、誠意と情熱ある交渉によって、逆指名、しかも大変能力のある上原君、そして、大変将来性のある新岡君、両名がうちに指名していただいたということではね、非常にやっぱり、ラッキーであったなとそう思っております。はい、上原投手、とにかく即戦力の期待が高い選手だと思いますが。そうですね、まあ、そういう声は非常に圧倒的に強いんですが、まだこの目では見てないしね、確かに素材は10年あるいは15年に1人だというそういう声は強いんですが、それだけの恵まれた素材ですからね、まずじっくりとですね、大事に育成していきたいなとそう思っております。はい、ただまあ一方、新岡君のは非常に、ショートというですね、非常に離れるポジションで、しかも学生自分を通じてこれももう10年に1人の選手とまあ評価を受けてるんですがね、むしろ新岡君あたりはもう即戦力ですぐね、メジャーに上がるようなそういう力をまず発揮してもらいたいなとそう思ってます。開幕スタメンというのもではありえそうですか。いや、それはもう本人のね、力次第になるんですがね、おそらく本人もこのまだ今日現在プロ野球という未知の世界ですからね、非常に夢もあるだろうし、同時に不安というものも一方では同居しているし、まあ、複雑な境地であるけどもね、こうやって、ルール上決まった以上は一日も早く、ね、そうですね、オフきちっと、上原君の場合はまあもう1年目から先発ローテーションに入って、まあ、10勝ぐらい取れるというような、そういう話もありますけど、まだ巨人も、桑田、斉藤、それでまあ若手の入力とかって言いますので、はい、そういうローテーションの中にどういうふうに入っていけるのか、そしてまあ、コーチ陣の方もどういうふうにまたこの逸材の上原君を育てていくかという、そういう使い方もまた、そうですね、出てくると思います、ね。さあ、その上原と新岡今映っております。この後3位以下の指名ということに
午後から入るわけなんですが、野崎さん、はい、むしろこれからが各球団勝負かなというところもありますね。そうですね、これから80名まで大体70人ぐらいの選手が入ってきますが、ドラフトの順位はプロに入った以上関係ないですから。そうですね、あのイチロー選手だってドラフト良いですからね。そうでした。プロに入ったらこれからが勝負という気持ちでね、感動を与える選手になってほしいですね。そうですね、はい、お話は日刊スポーツ野崎さん、そして朝日新聞の田中さん、そして荒木大輔さんでお送りしてまいりました。この辺りでドラフト会議失礼いたします。